海上保安庁、自衛隊が即応体制を維持していることを説明し、次のように指示しました。緊張感を持って被害の状況等の情報収集を徹底し、国民の安全安心の確保に万全を期してください。国民の皆様への迅速かつ分かりやすい情報発信を徹底するとともに、台風第15号の経験も踏まえ、自治体や関係機関、事業者と緊密に連携しながら先手先手の対策を講じてください。そして国民に対し油断することなく命を守る行動を取るよう呼びかけます。